皆さん、クリスマスおめでとうございます。今年皆さんはどのような場所で、どのような状態でクリスマスを迎えておられるでしょうか。ヨハネによる福音書はこのように述べています。御言葉は人間となり、我々の間に住むようになった。我々はこの方の栄光を見た。さらに、光は闇の中で輝いている。闇は光に打ち勝たなかった。教会ではクリスマスの期間にミサの始まりの歌としてしばしば歌う典礼聖歌があります。その最初はこういう出だしで始まります。闇の中に住む民は光を見た。闇の中にいる民、今年ほど私たちが実感としてこの闇を体験した年はなかったのではないかと思います。1年前のクリスマス、私たちは11月23日から26日に日本を訪問された教皇フランシスコの至極訪問を通して大きな喜びに沸いていました。ところが年が明けて2020年になった途端に、新型コロナウイルスという目に見えないウイルスを前に、私たちは必死になって抵抗しようとしましたが、残念ながらこのウイルスは全世界に広がり、多くの人が感染し、多くの人が命を落とすこととなりました。しかし2000年前に、私たちの光として、私たちの喜びである方として来られたイエス・キリストは私たちの間に住んでくださいました。そして復活なさった今も私たちの間におられ、光として輝き、私たちの間で働いてくださっています。闇はこの光に打ち勝つことはありません。しかしこの光は自動的に誰の目にも見えるものではありません。最初のクリスマス、まさに神の子イエス・キリストが人となられたその瞬間、ルカによる福音書によれば、ベツレヘムの町は住民登録のためにたくさんの人であふれていたと思われます。ヨセフとマリアは宿を取ることさえかないませんでした。ヨセフとマリアだけではなかったと思います。たくさんの人が泊まるところもなく、夜通し街中で食べたり飲んだり騒いだりしていた、そういう時期だったのではないかと思います。
しかしこの光である方、私たちの喜びである方、私たちの救い主の誕生に気づくことができた人はほとんどいませんでした。野宿をしていた羊飼いたち、この羊飼いたちは天使のメッセージを受けて必死になってベツレヘムの町を探し回り、幼子を見つけ出しました。そして喜びにあふれて人々にこのことを告げ知らせながら帰っていったと記されています。しかしその話を聞いた人々は不思議に思っただけで、光を見つけることはできませんでした。新型コロナウイルスが目に見えないものであるとすれば、イエス・キリストという光も目には見えない方です。だからこそ私たちはこの闇という現実の中に来てくださった、そして今も生きてくださっている光であるイエス・キリストを探しに行かなければなりません。皆さんはどこにこの光を見出すでしょうか。一人一人見つけ出す場所は違うと思います。一人一人が見つけ出してその輝きを感じる光は違うと思います。イエス・キリストはそれぞれの方法で、それぞれの人に合った形で光として照らしてくださっているはずです。それぞれの場にあって、苦しみと喜びの中にあって、一人一人固有の光である方、幼子イエス・キリストを見出すように努めたいと思います。